こんにちは、おっちゃんドドドドです。前回の動画では右側2本のマフラーを作りました。お気づきの方もいると思いますが、全部右側用なので加工します。こんな感じで若干出口が右側に、左側用は売ってませんでした。切断。慎重に。どちらにも使えるマフラー買えばよかったかな。でもこのデザインが良かったんです。うまくいきました。もう取り返しがつきません。この向きがこうなります。溶接しました。見栄えは悪いですが、内側も念入りに溶接したので大丈夫かな。各種ステー作成。何をやってるかよく見えません。合わせながら穴を開けたり折り曲げたりを繰り返します。眩しい光に注意。針で装着。バランスは良いようです。しかしまだパイプが完成してません。サイドスタンドをどう回避しようか。毎日眺めてばかりで作業が進みません。どこかで思い切らねば。今回の動画はここまで。ご視聴ありがとうございました。